アフリカ長場の盲線ゴケドロスラカッペンサスは盲線ゴケ属の植物の一つ。細長い葉を持つ。古くから栽培される。多年生の草本。初期には細長い葉を多数、根質状につけるが、次第に茎は立ち上がり、高さ5センチメートル程度になって葉を護生する。葉は、はっきりした傭兵がある。葉兵は、長さ三から十センチメートル、身よりやや幅狭く、 中央に浅い縦溝がある。洋芯は線形から線状のさじ型をなし、長さ3から6センチメートル、幅は3から4ミリメートル、葉表には赤い根和毛を密生する。茎の株は枯れた葉に覆われる。食中植物であり、葉の粘気で虫を捕らえる。虫が張り付いた葉は大きく折りたたむように曲がって虫を包む。花期は5から6月。 15から25センチメートルの長さに達する家計を縦、て、先端に5から40の花を相乗果樹につける。花は茎の片方だけに生じ、下から開花するが、つぼみの部分は下を向く。花は桃鉱色で、小道は約2センチメートル、花弁は設形で長さ7から11ミリメートル、幅5から8ミリメートル、花柱は3、規部で2列する。 ただし地方変異もあり、洋服がより広いものや狭いもの、花色が白いものなども知られる。南アフリカ、ケープ地方の原産。古くから園芸用に栽培された。改良品種も少数ながらある。栽培は容易だが、体寒性は低く、凍らない程度の保温を要する。種子もよく取れるが、根を切って不定芽を出させることでも繁殖させる。 ドロスラカペンサス・インザ・プラントリスト。2015年3月16日閲覧。以下、記載は、主として、園芸植物大辞典に、P2455 朝山ほか、P85 食虫植物研究会、P70 朝山ほか、P85 食虫植物研究会、P70、園芸植物大辞典に、P2455 朝山ほか、P85、 ありがとうございます。